美しい。おはようございます、アーロンバックスです。12月10日土曜日、現在の時刻は10時ぐらいですね。いやー、めちゃめちゃ天気良くなっております。今日は12月最後のタツさんとのツーリングになります。まあ、僕一人はもうちょっと走るかもしれないですけど、時間があったら。まあ、今日が多分、2人で走る最後になると思います。で、今日は、どこ行くかというと、マグロレストランに、行こうと思っております。で、まあ多分11時前後に着くとは思うんですけど、あんまり混んでるようだったら店の向かいに、干物食堂っていうのがあるんで、どちらかに、行こうと思っております。で、その後、まあ四日市のコンビナート群が見える、公園があるんで、そこの展望台に多分寄って、で帰ってこようと思っております。タツさん映ってますかね、後ろ何かお気づきでしょうか。まあ、それはまた後のお楽しみで、というわけで気をつけて行ってきます。カメラマンがいっぱい集まっとる。なんか変わった鳥でも来とるんやろか。コハクチョウもう飛んできとるんかな。ここら辺は全部レンコン畑になります。まあ、全部じゃないですけど、半分弱ぐらいは、この山になってるところは全部レンコンですね。ここはまだあんまり撮ってないですけど。目的地です。はい、道の駅竜田ふれあいの里になります。目的地に到着しました。お疲れ様でした。よいしょ、到着。意外と風は冷たいね。風は冷たいね、まだこの時間だと。うん、それ一枚だと結構厳しいでしょう、手が。はい、このずっと堤防沿いを、はい、この堤防沿いはずっと1号線まで走っていきます。ここ今水面から堤防の高さ割とあるんですけど、1号線に近くなるにつれてどんどん水面と、高さが一緒ぐらいになっていきます。結構この道も回送路でお気に入りですね。いやー、川がめちゃめちゃキラキラしてる。こんなとこでバス釣れるんやろうか。バス釣りしとるけど、いやー、ええねー景色が。でもこの道走るの久しぶりかな。いつぶりだろう。なんか ほぼほぼ1年ぶりぐらいかな。もうだいぶ水面が近くなってきてますが、もっと下がります。これ長良川河口関かな、多分そうだよね。ほら、もう水面がほぼ道路と同じ高さになっております。ここから前出るわ。
まあそれはしゃあがないですよ。ああ、まあでもそんなもんでしょ最初は。うん。でタツさん割とさオフのオフ車の曲がり方するから。うわ、すげえ行列になっとる。外でも買っとる。すげえ。はい、元の公園に戻ってきました。みんな入っとるか。いや、ここら辺だ。よいしょ。はい、到着。マグロが昆布おにぎりに化けました。あんなに混んだるんだもんな。しょうがねえやな。もう30分早く来なかんかった。いただきます。まあ土日は結構混むとは聞いとったけど、あの結構朝早くからやっとるもんで、もう早くから席埋まっちゃっとる。海で、海を眺めながら、おにぎりを食べてきました。美味しかったです。結構やっぱりあのコンビニのおにぎりと違って、専門店のおにぎりの方がやっぱ美味しいですね。で四日市の街並みが見える公園があるんで、そちらの展望台へ向かいます。目隠しがあるのがもったいないな。右方向です。続いて目的地です。目的地に到着しました。お疲れ様でした。行きましょうか。9月1年ちょっとこれ、そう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 、うん、そうちょうど1年ちょっと、今7500ぐらいかな。まあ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 、うん、GSX もあるで、あっちどのぐらい1年で乗ったか、でも今年あんまり乗ってないですけどね。そうやね。多分両方で1万とか。えなんかどこ行ったときに。ああ、もう乗ってるね。うん。あと三国山行っ
て、あと、もう2、3回乗ってるとは思うけど、ベッドはそのぐらいやな。うん、展望台どうやって行くんやったっけな。現在地、前の時はこっちから行ったんだわ。あ、遠いかも、こっちから行くと。展望台ここやね。あ、ここか。今は現在地ここだよ。あ、じゃあここか。あ、でも遠回りしてる。あ、でも、あ、こっちの方がでも近いか。前はこっちから入ったもんで、だいぶあるから。うん、ずっと待ってこんなとこにミニロープウェイなんてあるん、うんうん、まあでもこの上だね、うん、まあそんな高い山ではないけど、うん、そんなに高くはないけど、四日市ってあんまり高いビルないもんで、あ、結構見通しいいんですわ、うん、で朝来ると、うん、朝歩きの人でいっぱいになってる。あ、年寄りか。そうそう、いろんなとこも。写真のネタだね。ここも写真を撮りに来たんだもん。前日に工場夜景撮りに来て、で駐車場で車中泊して、で朝ここで景色見て帰ったんかな、その時は。あ、なんかあのインスタでもあの工場の夜景とバイクで、うん、難しいですけどね。すげえ。本当ライティング浸透映らんし。あ、バイクが、うん、後ろばっか、うん、夜景は綺麗に、カメラさえ固定すれば、うん、多分夜景自体は綺麗に撮れるんだけど、前にバイクとか車とか置くと、うん、どうしてもそっちはライト全然当たってないもんで、ちょうどコロナ前はそのあれ、あの人は名古屋だっけ、工場でよく撮って、うん、でもう一人の人はあの琵琶湖のあのベンチ、あ、あのベンチ、なんか琵琶湖は琵琶湖で、うん、あの朝早く行って撮ってた。これはコロナになってからもうその二人音信不通。あ、そうなんだ。なんかあったよね。うん、どうなんだ。企業的にか。コロナ禍の方がそういうとこで写真撮りやすいんですけどね。ね、人少ないもんで。そうそう、それで乗る人増えたんやろ。うん。逆にあの人たちはいなくなったね。うん。ほら。あ、本当だ。結構いい証拠の天候だ。今日ガス取るでいかんけど、セントレアまで見えるんですわ。本当。うん。さっきのタワーで。うん。さっきあそこやね。
2022年最後の最後のツーリングで、大型デビューしました。実は前回XSR900 と、トレーサー 9GT をレンタルして一緒に走ったんですけど、僕がカメラ忘れてたんで、まあ、その映像はボツになったんですけど、ボツになってしまったんですけど、まあ、これが事実上の、タツさん大型デビューとなります。で、2人で話してた時は結構、SV650 の方に興味ありそうな感じだったんで、まあ、MT-07 の話もしてるにはしてたんですけど、どうも SV の方行くかなと思ってたら納車したら MT-07 でした。で、カラー黒ですね。黒の正式名称ちょっと分かんないですけど、割と外で見るとラメが、結構大きいラメが散りばめてあるような黒で、またこれも青と違ってなかなか渋い感じで、なかなか良さげじゃないでしょうか。まあ、納車直前に XSR900 を乗ってたんで、ちょっとそれが1日乗ってたんで、割とそのなんていうかな、バイクの癖みたいなものを引っ張っちゃって、若干 MT-07 乗った時は違和感があったっぽいんですけど、まあまあもうほぼほぼ慣れてる感じで、全然問題なさそうです。まあ、現在500キロちょっとぐらい、鳴らし終わってるみたいなんで、あ、でも今日が200キロ弱ぐらい走ってるんで、まあ700ぐらい行ってるんかな。まあ、年内ぐらいになんとか、鳴らし運転は終わりたいなっていう感じみたいです。というわけで今日は残念ながらマグロは、込み込みで入れなかったんでおにぎりになってしまいましたが、まあ、新しいおにぎり屋さんを見つけたということで、またこれも収穫というわけになっております。というわけで今日は青空の中、なかなかいいツーリングだったと思います。これにて終了したいと思います。アーロンバックスがお送りいたしました。ありがとうございました。